Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets, 1 Verse. Module 27 Poem 76 to 78. Presenting human emotions. Beauty of nature, true love, home. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Paper 3 Hyakunin Issue. Module 27 Uta 76から78まで人間の感情を表す自然、節愛、うちの美しさ。まず76歌であります。これから歌を読みます。綿の原こぎ入れてみれば久方の雲井に孫大きつ白波綿の原こぎ入れてみれば久方の雲井に曲ふ大きつ白波となる。ここに気をつけていなければならないという言葉は旧仮名遣いで書くと雲井の井は古い井に書きますが、読むときに現代意のように読みます。これだけですね。違いは旧仮名遣いと現代語の違い。もう一度読みます。綿の原こぎ入れてみれば久方の雲井にまがう孫大きつ白波。気をつけてください。晴れやかな気持ちを表す歌ですが、海の白波は雲と似ていますね。円号と体言止めを使って自然の美しさが表現されています。体言止めは歌と大事な関係を示しますが、この円語と大言止めはどこかに説明されています。これをよく読んで、この歌を理解してください。この歌の作者は保証授乳道先の関白大乗大臣は1096年から1164年まで生きていて、平安時代後期の苦行でしたが、本名は藤原の忠道でした。摂政関白の藤原の忠実の息子で、早く関白及び氏の長者となりまして、王政大臣11位に至りました。
監視和歌の才能も持っていて、晩年に出家しまして、藤原の忠道は多くの和歌を残しているほか、漢詩集に法性寺、関白集、歌集に忠道集もあります。歌の意味に入りましょう。大海原に船を漕ぎ入れて、ずっと遠くまで眺め渡すと、彼方に雲と実が見まがうばかりに、沖の白波が立っていることだよという意味になります。綿の原、広々とした大海原のことです。漕ぎ入れてみれば、船で漕ぎ出して見渡してみればという意味になります。雲いは雲の意味です。まがふ、混じり合って見分けがたいさま。この歌の場合、白波と白い雲が見分けがたいという意味です。白波は白い雲に見えているという意味です。見分けることはできない。白波ですね。鑑賞を見ましょう。この歌は藤原の忠道が崇徳天皇の前で海上の遠望という題で詠んだ歌であり、白い雲と白い波の見分けのつかない彼方に大海と大海ですね。大海、大海と大空の接するところが遠望されています。また、海の青さと空の青さで彼方が一体になっている風景です。そういう風景で晴れがましい場にふさわしい歌であります。久方は隠語で、雲いにつく枕ことであります。大きつ白波と体現止めの技法を使って大変いい気分を描く歌であります。綿の原、まがう、まがふ、まがう、雲い、久方、体現止めという大事な語彙をよく理解してこの歌を楽しんでください。次の歌は77の歌で、まず歌を読みます。背を早み、岩にせかるる滝川の割れても末に合わんとぞ思う。この歌を旧仮名遣いで書くと、背を早み、岩にせかるる滝川の割れても末にあわむとぞ思うとなります。
ここに気をつけていなければならないことは、岩の和ですが、書くときは和ははと書きます。同じように滝川の川の和は読むときは和ですが、書くのははです。もう一つのところは、割れても末に、末の A は古い仮名遣いに書きますが、読むときに現代の A ですね。ですから古い仮名遣いのことをちゃんと見てください。もう一度読みます。背を早み、岩にせかるる、滝川の割れても末に、あわんとぞ思う。この歌の大事なポイントを見ましょう。情熱的な恋が示されていますね。一度別れても最後にきっと会おうという気持ちを表す歌であります。この歌の作者は崇徳院1119年から1164年まで生きていて、日本の第75代天皇で、鳥羽天皇の第一息子であります。在位期間は18年に及ぶが、保元の乱に敗れ、配流されたまま45歳で崩御しました。崩れていきました。歌人として多くの和歌を残しています。その以外、在位中に藤原明助に言葉花和歌集を編集されています。歌の意味を見ましょう。川の瀬の流れが速いもので、岩にせき止められる急流が二つに分かれてもまた一つになるように、恋しいあの人と今は別れていても、いつかはきっとまた会おうと思っている歌ですね。5位、背を早み。背とは川の浅いところで、ここでは川の背の流れが速いという意味です。岩にせかるる、岩にせき止まれるという意味です。滝川、急流の意味です。割れても末に、男女が別れても最後に。これはこういうふうに使われていますが、本当は川の流れは割れても末に最後に一つになるということですが、男女のことも同じように使われています。男女が別れても最後に一緒になるという意味ですね。あわむとぞ思う。水が一つに合うように、きっと会いたいと思っています。20の意味が入っていますね。願書を見ましょう。
この歌は崇徳院が1150年に藤原俊成に命じて編集させた旧案訳集という訳集家に載せられている一首であります。山の中を激しく流れる川の水は岩によってせき止められて、その流れは一旦二つに分かれていても、最終的に合流するのと同様に、いくら障害があっても、それを乗り越えて必ず会おうという情熱的な恋と強い決心を表す歌ですね。人間の人生はそういうことですね。いくら問題があっても、男女が最後に一緒になるというのはとても美しいことですね。もう一度大事な語彙をここで読みましょう。生を早み、岩にせかるる。この二つの語彙が関係がありますが、川のせいとか川の流れはとても速い。その速い流れは岩にせかるる。岩にぶつかって割れていますね。割れても末に、割れていても最後に会むとぞ思う。会うという望みですね。会おうと思います。という意味ですね。ですからこういう4つの語彙をもう一度ここに読んで、また考えて、この歌の意味をすぐわかると思いますが、楽しんでください。この次は78の歌を読みます。淡路島通う千鳥の鳴く声に行くよねざめぬ須の関森。この歌を旧仮名遣いで書くと、淡路島通う千鳥の鳴く声に行くよねざめぬ須の関森となりますが、ここに気をつけていなければならないことは、通う書くときには、この通うのうはふと書きます。読むときにうを読んでください。鳴く声の絵は書くときに古い絵を書きますが、読むときに現代の絵を読みますね。ですからこの2箇所に気をつけてください。もう一度読みます。淡路島通う千鳥の鳴く声に行くよねざめぬ須の関森。この歌のポイントは何でしょう？ここにちょっと見ましょう。鳥が自分の家族を思い、寂しく日々を過ごしていることと同時に、万人が自分の家族のことを思い、寂しい日々を過ごしていることを重ね、うまく表現しているということですね。この万人が
いろんなところにある番人ですね。番人が毎日自分の家に帰ることもあるし、帰らないこともあります。ですから、この番人は何日間も自分の家に帰らないで、他のところに番人しているということですね。ですから、鳥も遠くまで来ていて、まだ自分の家族に帰りません。幾日、ですから、他のところに行っていて、自分の家を寂しく、懐かしく思っていることですね。鳥も番人も重ねて、自分の家族のことを思い出して、懐かしく、寂しく思っていることです。この歌の作者は、源兼正の生まれた年といつまで生きていたかわかりませんが、源俊助の息子で、平安時代中期の歌人で、官人で、宇田源氏の系統に生まれましたが、官位職に恵まれず、出家しました。またこの出家の特別な意味がありますが、それをちゃんと調べてみてください。多くの歌は合わせに出席していましたが、和歌なども残されています。歌の意味を見ましょう。淡路島から通ってくる千鳥の鳴く声のために、須磨の関森は幾葉目を覚ましたのであろうか。淡路島、どこでしょう。ここに私たちはちゃんと語彙を見なければなりませんが、この歌の中に出ている語彙はまず淡路島ですね。この淡路島は兵庫県の西と南部にありますが、最南部の沖にある島ですね。これは通う、また通うの意味、通うですが、もともと通うですが、通うは通うの意味ですと、千鳥が通うことですね。千鳥は水辺に住む小さな鳥で、冬を象徴しています。行くよ寝覚めぬ、行く晩目を覚まさせられたことだろうか。須磨の関森、須磨は神戸市にある須磨区の地名で、関森とは関所の番人の。この歌は作者のこの歌の作者は実際に須磨にいて読んだものではなく、歌合わせで与えられた関地千鳥という題を想像して読んだ歌であります。関地とは関所のことです。須磨の関所で、海の向こう側に淡路島から渡ってくる千鳥の寂しい鳴き声で、関森が目覚めてしまい、夜に自身の孤独を感じる場面を詠んだ歌であります。平安中期頃において、千鳥の鳴き声は物寂しさを象徴して、この歌は冬の夜の物寂しさを詠んだものであります。
もう一度大事な語彙を読みましょう。淡路島、千鳥、行くよ寝覚めぬ、須の関森。ここにこの歌を説明するときとか、歌の意味、感情を分かるためにいろんな本を見ました。その参考文献もちゃんと見ていてください。